ストコで買ってきた焼き鳥用もも肉、そしてアラジンを用意します。煙が出ないアラジンですね。洗いやすくするために水を入れておきます。その上にグリルを乗せる感じですね。あと焼き鳥はこういうふうに中に三十数本入っている感じです。あ、美味しく見えますね。火をつけていきます。そうすると上から火が出てくるような感じです。で焼き鳥を乗せていきます。不思議なのはアラジンは全く煙も少なく匂いもしません。こういうふうに置いとくと、それから火が当たり焼けてくるような感じです。やっぱりビールはないといけないですね。たまらないです。泡をたっぷり入れていく感じがします。あー、美味しそう。徐々に焼けてくるような感じですね。早く食べたい。こうやって繰り返したりすることが大事です。美味しそう。お家で焼き鳥がこういうふうにできちゃうんです。